precious you, precious moment 言葉はいらない見つめ合うだけでお互いの気持ちが分かり合えるありがとういつもそばにいてくれて君が笑顔ならば幸せだよ嬉しい時も悲しい時でもいつも一緒だと教えてくれた君はこの世でただ一人の人大切な人さ